こんにちは、アマラさん。そして動画をご覧の皆様、アマラさん、ゆとりライフさんのね、FX の相場解説が続いてるんですけども、これはね、同じように相場解説をしようと思ってる方にもちょっと同じようなメッセージを送りたいんですけども、今日はね、ゆとりライフのアマラさんへのアドバイスとなります。相場解説の動画に、ちょっとね、個性的な部分がまだ弱いかなと思いますので、ここら辺でですね、自分だったらどういうふうに考えるかとか、そうですね、例えてばね、私の例なんですけど、私は一番最初相場解説するとき、ダブルトップばっかりずっと追ってたんですよ。だからダブルトップ、ダブルボトムもそうなんですけど、そればっかりしかなかったんで、それぐらいしかやらなかったんですよ。それ以外は全然やらなかったですね。でそういうことを考えていくと、私はね、誰かに呼ばれたわけじゃないんですけども、その坂田五法ばっかりをやる久保哲郎みたいなスタイルでやっていましたね。それからしばらくしてゾーンという概念を覚えて、とにかくまずゾーンを引くところから相場解説を始めるっていうこともしばらく続きました。これ1年ぐらい続けたかなと思いますよね。そういうふうにしてですね、この人の相場解説はこれが必ず出るはずだっていうふうに思わせるっていうね、これがだからちょっと天野さんらしさってものになると思うんで、そこら辺どうですかね、まずやってみるといいかなと思いますけどね。何か天野さんらしさのものがその中に入らないかなとかね、それがだから何なのかっていうのはすぐに思いつかないし、私が言うのをそのままやるのもあれなんですけども、私が天野さんの立場だったらおそらくですね、坂田五法の中で、サンバガラスとかね、それからカラカサとかね、それから他にもテナントとかね、ペナントとかフラッグとか、こういうものがあるじゃないですか。とにかくこれがないかどうか探すっていうものを動画の中に必ず入れ込むとか。そういえば私は2019年になってからW や右辺が強いっていうのをね、何回も出してきたと思いますし、 V っていうのも出してきたと思いますし、 N っていうのも出してきましたよね。 N 波動、常にこれを当てはめながら相場解説をするみたいなところで印象付けるかなっていうところもやってました。あと土日は相場解説がないんで、用語の解説とかをね入れて、ミニミニ FX 教室みたいな感じで、毎週土日はミニミニ FX 教室、用語教室ですよみたいなのをやってみると面白いんじゃないかなと思いますね。緩急がついて、参考にしてみてください。その他の皆さんもね、 FX の相場解説やろうとした時に、ずっと相場解説だけではなくてね、ちょっとおまけコーナーを入れてみるとか、それから視聴者さんの声を入れてみるとかね、そういうふうにしてちょっと変化をつけてみると、自分らしさっていうのがその中に織り込まれてくるんではないかなと思います。どちらにしてもね、FX の相場解説って1日1回だと1年経っても300ぐらいしかできないんですよ。それでは全然少ないんで、1日にね3回やるっていうのも私は当時やってましたね。朝昼晩っていうふうにやるわけですよ。なかなか時間の関係で難しいとは思いますけども、そういうふうにしていくものが、だからこの人は朝昼晩やるなとかね、それから相場解説5分ぐらいで私は終わるんですけども、なんで5分で終わるのかってこともお話したと思うんですよ。これは私の相場解説を見て FX を覚えようとしている人がサラリーマンさんであることを想定するからなんですよね。だから日足とか4時間足じゃなくて1時間足で1日に10本ぐらい出る間に勝負をつけるっていう形でやってますよみたいなのをね、たまに話していくみたいなところですかね。ちょっといろいろぐちゃぐちゃっと話しましたけども、天野さんだったらこういう解説をするんじゃないかなっていうふうなものを入れ込めると個性が出ていいんじゃないかなと思います。参考にしてみてください。それでは失礼します。